谷直樹チャンネル。全国どこってもさ、こう生で見れるのがすげえ楽しい。馬に興味あった。いや、だから生き物が好きやったから、で身長は低かったんよ。もう小学校6年生ぐらいで、中学の時もずっと低くて、それで、でたまたま馬主さんと俺が知り合いがあって、で北海道に馬乗りに行ったりしてて。いいスタート取ったよ。池谷さんのあれですよね、ビッチクラブみたいな感じですね。いいスタート。おー、結構飛ばすなお前。頑張れ。そっから4着いけ。あー、うまだ。俺のテールだ。あー、池谷さんのテールじゃん。やっぱり池谷さんの息子ですよ。6着やったわ。最初のスパートダッシュすごかったですね。そうなの、いつも7万走行でやられんねんな。でもな、もう落馬しそうで怖いな、もう。あれ、そうなの、うん、やっぱ落馬するんよ。あ、レース中、うん、全然ある。めちゃくちゃある、落馬が。だからそういうのがあるから、もう無事に走ってくれたらええねんけど。あれ、池谷さん、子供生まれた時も、今もう これプロですよ。そうだよ。あの頃だってまだ赤ん坊やったんや。そうだろ。だから小学生ぐらいの時も見に来てたけど、うん、あの楽屋でさ、子供らもおったからさ、うん、ね、そう、ちっちゃいのわちゃわちゃしてたじゃん、うん、それがもうこんなんしてんねんで、ね、だって年賀状とかいただいた時は、そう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 、なんか結構体操系がすごい、なんか、いや、すごいセンスあるから、もしかしたら体操選手になるかなと思ってました。そうなんだけど、俺今プロ、そう、プロでさ、競馬、そう、すごい景色、これ乗ってさ、やっぱりね、親としてはね、こう感動するよ。だから娘もなんかやっぱりね、やらした方がいいよ。元気でいれば、あと、あの彼氏連れてこなければいいです。彼氏が連れてきたら池谷さん電話するね。じゃあ、二人で、あの、玄関で待とう。待とう。二人でな。そう。お願いします。お前の娘は、お前、俺らのこと知らんっちゅうね。そうか、でも、娘やもんな。俺、ほら、三人とも息子やから、その心配は逆にせえへんのよ。いや、僕も最初、もしかしたら男の子かなと思って、男の子だったら心配ないけど、女の子って聞いた瞬間、うん、やべえ、もうダメだと思ったんですよ。だって、あの、妹がいるんですよ。うん。で、妹は9歳離れて、うん、一番最初、彼氏見た時、うん、やばかったから、もう、もう、お前が？そう、僕が、もう、なんだこの人と思ったから、あ、そうなんだ。それぐらい嫌だったんですよね。それが自分の妹だったから、娘ができたらどうなるかなと思って、それ、もうずーっと心配して、もう今でもなんかもう、考えられないんですよ。ゲームする。電話して、あの、お願いします。彼氏連れてきたよって。いや、もう。お前、ブチ切れ、飛び蹴りすんなよ。な、彼氏に。彼氏に飛び蹴りしそうやな、お前。あの、多分、パワーフォースの顔が出るから。吠えるやろ、お前。多分、マジで。うちの娘と付き合うなら、俺を倒してからやって言いそうやもんな。とりあえず、だから、あの、池谷さんの飛び箱借りて、うん、この23段を超えたら、これが飛べたら、あの、一応、なんとか、まあ、ちょっとは考えるかもしれない。いや、まあ、でも、まだ1歳だから。とりあえず、あの、あんまり、そこまで考えたくないですよね。1歳やったら、まだこれからやん。そうですね。めちゃめちゃこれからじゃん。本当に可愛いですね。可愛いね。うん。やばい、もうすぐ始まる。戦いが始まる。そうね、集中しないといけない。集中しない。あの、いつものルーティーンでやらないといけない。ルーティーンでやらなあかんからな。なんやねん、それ。俺教えてくれよ、ルーティーン。ゲームのルーティーン、マジで。いやいやいや。本当に。池谷さん、だって、筋肉番付の前のルーティーンとかなかった。あった、あった、あった。あった。あ、じゃあ、後で聞こう。うん、あった。まあちょっとその辺の話もしよう。あ、ぜひぜひ。みんな聞きたがってるはずやからな、絶対。いろいろ聞きたいです。ゲームの話。当時はやっぱり聞けなかったから、聞けなかったからね。聞きたいんですね。
当時は本当にな喋らんかったからな、ケインが。池谷さんがね。まあまあ、その辺の話、ね、ああ、ぜひぜひ。ちょっとしましょう。ありがとうございます。また後ほど。お邪魔しました。画面。ああ、なるほどね。で、これがゲーム画面で、はい、こっちがお二人の前にあるの同じ画面でコメント。はい、あの、こういうコメント来てるよっていうのが、もうリアルタイムでババババババ。コメント見れるけど、めっちゃ小さい。もちろん聞きますか。いやいや、うん、これ、ケイン読めんのこれ。いや、あの、全部読めないですね。全部読まれへんな。いつも自分の、あの、やる棒読み君でやってんやろ。あ棒読み君ないんやろ。分かんなかったら池谷さんに、うん、まあでも、結構早いですよ。でも早いんよ、みんな。そうっすね。俺もさ、あれ、追いつかへんもん、あんな、うん、打つのどんだけ早いのとか思って。人数も多いですからね。なるほどね。で、ゲームはまず練習して、このスポーツマンナンバーワン決定戦をやっていくということね。そうですね。あれこれで1人はできますか。はい、すいません。違う、それ池谷さんの。じゃあそれ入れ替えていただければ。あ、でも池谷さんピンクで。あ、わかりました。すいません、こうやってどっちもええ。すいません。すげえ。わざわざだって池谷さんに、池谷さんにピンク用意しました。あ、そうなんだ。ありがとう。ピンク。はい、マイコープです。お疲れ様でした。はい、ありがとうございました。よかったです。ありがとうございました。どうでした？めちゃくちゃ面白かったです。マジで、よかった。はい。いや、ありがとうございました。ありがとうございました。楽しかったです。いやいやいや。いやー、面白かったなー。いや、結構いい試合です、ね。いい試合になったね、なかなか。いやー、なかなか面白かったなー。本当に、いや、もうずっと0点でしたね。本当に、びっくり。いやー難しいな、やっぱりゲーム。こういう箱2人でさ、4回ぐらいやって、俺が1回飛んだだけやろ。なあ。僕1回もクリアしてないですね、飛ぶ箱と。おかしい。だやな。1回もクリアしてないな。ああ、肩筋肉痛や。あの、連打しすぎて。連打しすぎて筋肉痛や。ゴルフはいつから始めたの？俺もう20年ぐらいやってるよ。へえ。いやでも年間40、50ラウンドがすごいっすね。いやでもやっぱりさ、仕事で結構ハマってるんですよ。うん、好きやし、付き合いでさ、やっぱり友達っていうか、そういうスポンサーと行ったりするときが多いから。 あとは趣味とかあります？俺は趣味は麻雀。麻雀、最近やってるんですか？やってるよ。へえ。麻雀はだって俺ほらプロのリーグ戦とかも、出てんの？そういうのもやったりするから。いやでも昔池谷さんとあの1回やった時は結構やっぱり強かったですね、池谷さん。うん、まあまあできるよやっぱり。でそんで何やろな、あと何がおもろいかな。何が得意なん、ケイン。僕を、いや最近もうゲームしかやってないですよ。ケインが勝てるやつやらなとさ、すぐ進んでるからさ。かけました。まあ、ちょっとね、そうだね、池谷直樹です。はい、はい、ということで、ミルダムの配信が終わって本当にまだ30分ですけども、これからですね、ミルダムのゲームした感想などを、ケインさんに聞いていただきたいと思います。聞いていきたいと思います。よろしくお願いします。いや、本当にありがとうございます。楽しかったです。本当面白かったね。はい。いや結構笑いました。いやだいぶ笑ったし、はい、あの展開も良かったし、あ、いやあれはもう偶然生まれたもんやけど。そうですね。でもなんか家一人でやるよりちょっと違うんですね。あ、やっぱ違うんだ。全然なんかやっぱ緊張感もちょっとあるし、やっぱり池谷さんと
昔のなんか対決があるからなんか違うんですよね。いやだからね、俺もこの日のために本当に事務所にさ、プレイステーションを探して、はい、あのソフト買って練習して、はい、だって全く何操作も全くわからんかったらさ、はい、勝負ならへんじゃん。そうですね。でもあんまりやらんでも別にあんなできたじゃん思ったよりケインができなかった説やばいっすよ。だって飛び箱一回も飛んでないでしょ俺よまださ12段かなんか飛んだけど、おかしいっすよ、飛ばんかったもんな、全部失敗やもんな。今日なんかついてないな、ついてないかよ。大森さんもあれおかしかったですね。サーティーサーティーな、いやいやすぐ終わったし、僕だけなんか最後あれだと思う、追い詰められたよな。あと番号1個しか残ってなかったですよ。いやでもよくあそこまで行ったけど、俺も見ててノリ残ってんやろと思っていやサーティーは実際ね、うん、買ったことあんやろ。いや僕はそうですね、プロ2回買ったんですよ。あ買ってるんだ、はい、俺も1回2005年で総合ナンバーワンになった時はサーティー買ってるんよ、はい。サーティーすごい肝やったからね。はい、大事大事大事だよね、はい、体使わんけど、はい、あれでポイント取るのすごい大切で、舐めてる人も多かったけど、はい、サーティーはすごい真剣にやってたから、はい、僕結構練習してた、あのいつも本番前結構いろんな人と、いろんな人と ね、 ねお願いしてトレーニングして、うん、何回もやりましたね。だから頭の中にあの図面をさ、うん、こう描かなあかん、はい、まだゲームはさ全然形でね、はい、ちょっと残るから、はい、違うけど、俺もさ覚えてたんやけどケインが脱落して喜んだらもう忘れてもうたよ、はい、もう僕もあのいつものパターンと違って、いや池谷さんをなんか先に倒したいからそういうのぐちゃぐちゃ番号にしたら自分が分かんなくなっちゃったあれなんだっけ。そうそういうのもあんだよね、はい、相手を潰そうと思って、ぐちゃぐちゃにやっていくと、分かんなくなる。俺はちゃんと謙虚に、ちゃんと形ずつ作ってんだよ。いや、僕、そのパターンで失敗した。まあ、笑ったわ、マジで。まあ、そういうのもあって、うん、まずね、大体1回目のゲームで、2人とも脱落。はい、すごいレベルの低い戦いでしたね。あんなことはさ、実際では1回もなかったからね。2人でさ、ショットガン最後はさ、そうねえ、ナンバーワン争いするっていう2人が、はい、脱落って、途中脱落なんてびっくりして、俺もあるわな、でもな、いやー、楽しかった。いやいや、楽しかったし、俺も練習してたら、実力が緊張して発揮できなかったのもあるし、そう、もう爪なくなったもん、俺の、マジカチャカチャしすぎて。僕も結構今日でやばかったですね。でも最近のゲームはあんなのないんでしょ。ないですね、連打みたいな、あんなないんだ。はい、なんか子供たちもよくやってるけど、でもすごいこうリモコンのこうスティックはこうプラスマイナスとかは使ってやるってこと。うん、連打はまあないです。僕は大体 PC ゲームとか、 あと FPS シューティングゲームとかだと連打はないですね。連打はないんだね、はい、キーボードでやったりするでしょ。そうです。ああなるほどね。最近のゲームはすごいけど、うん、でもあれ20年前のクオリティにしたらすごいよね。すごいですよね。だって今やっても全然楽しいし、なんか面白いですね。おう、面白いよね。20年前でもすごいですね。おう、だから当時も俺出た時にちょっとやったんよ、うん、それで10段12段が飛ばれへんで、はい、もうこんなもんやってられるからってやめたもん。覚えてるもん、当時だって自分でやった方が飛べるから。あんなもん僕は結構やってました。あ、結構やってたんだ。ゲームショーで毎年、ね、2回か3回出たんですね。ゲームショーで全国大会があったんですよ。へえ。その筋肉番付のゲームの全国大会ゲストとして出たんですよ。もうみんなすごかったですね。あ、もう連打とか飛び箱30段は軽く打ってたんですよねそれぐらいすごかったですね。そんなあんねや。はい、はあ、当時ねやっぱ流行ってたんやね。そうそう、だから子供たちがあれでやってましたっていうのを本当聞くから、うん、あやってたんやなと思って、うん、俺調べてきたんよ、うん、ケインが買ったのってね、ケイン小杉さんはねプロ大会5回芸能人7回出場。あ、全部で12回、12回出てます。へえ。初出場の第2回芸能人大会、はい、で
優勝して4回まで史上初の3連覇を達成、はい、俺ら2人で対戦したのはやっぱり1999年の3月26日あ東京ベイ、あそこ幕張のな、幕張であのディズニーの隣の、はい、そこで、俺がねすごいよ、5ポイント差で勝ってる。あケイン小杉が615、俺が620ポイント。へえ、ショットガンですよね最後。そう、最後のショットガンでね。はあ、3位が野村正樹さん。おお、かあ、すごいよ。このメンバー見たら笑うぐらいのメンバー出てるよ。え、全部池谷さん何回出ました？え、俺はね結構出てるよ。俺はプロ8回、芸能人9回だって。おお、全部17回か。17回出てる。おで、その後2000年大会で、はい、なんあその髪を金髪にしたのは2000年大会。あで、ケインが第1位で685ポイント、はい、俺が480ポイント。もう全然差があるね。でもまあ結局2004年までやってんねんね。いや、僕ブランクがありました。2004年は 2年ぶりぐらい出たんですよ。あ、多分そうだ、はい、それで、ああ2004年の、はい、あ第10回記念大会ということで、はい、ケイン小杉は復活。そうですね、僕それ2001年ぐらいから結構アメリカとか行って、そうだよね、なかなかね帰ってきて、そうですね、久しぶり出たんだけど あんまり良くなかったですね。2004年以来、今日は16年ぶりの戦いということで、はい、面白かったっていうか、お前のその負けず嫌いが治ってないのかマジで。さらに負けず嫌い、さらになんか負けず嫌いがさ、なんかもう増してたね、はい、本当にもうそれだけは笑ったわ。でもそれがあったからさ、はい、あの2人 ね、 そうですね。でもこの時は本当必死やったもんな、うん、ね、お互い。僕も最初出た時はもう本当にまあその1年間1回しかなかったから、うん、それでもう優勝して、もうそれで生活しないといけなかったから、 そうだよね、それぐらい必死だったんです。だからケインもさ、本当に初め出た時、うん、だからケイン小杉という名前をこう世に出したのもこの番組だし、はい、ね、まあ、お父さんたちのさ、はい、ね、名前はあったけど、うん、やっぱりさ、それをケイン小杉の、うん、だから息子だっていうのを変えたのがあの番組じゃん、ね、で俺もそうやった、うん、池田幸雄の弟って言われてたのを、あの番組で池谷直樹っていうのが世に出たから、お互いね本当にあの番組はお世話になったし、 その代わり楽ではない番組だったよね、うん、だって運も必要だったでしょ。そう、まあ、くじ引きも、ああ、そうですね、くじ引きもいきなりすごいあの清原さんとかすごいパワー系の人と当たったらもうアウトですね。アウト、うん、俺も一回あったもん、うん、もう引いた瞬間ボブサップみたいなパワーホースボブサップとやんの一回戦みたいな無理やろみたいなのもあったし、まあ、あの当時のね二人からしたらね、こんな大はしゃぎでゲームやってるシーンないでしょ。そうですね、うん、まさかゲーム一緒にやると思ってなかった、ね、思ってなかったね。20年前、うん、20年前も思ってなかったし、うん、最近までも思ってなかったもん、マジで。あの池谷直樹とケイン小杉が戦ってるっていうのがちょいちょいできればなと思いますので、はい、お互い体には気をつけて。そうですね、うん、まだまだ、はい、頑張りましょう。頑張って見ている人たちを楽しめる、はい、ね、そうですね、ことをやっていきましょう、はい、はい、ということで、ありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。よろしくお願いします。ありがとうございました。向こう向かって、イエーイ。僕がやっているサムライロックオーケストラ、いろんなこうスポーツ選手が集まった舞台をやっているんですけども、それをですね、オープニングの VTR を、今日はですね撮影しております。